There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're meant to, then let's be the best together.前来た時あるこの辺。これをどうアップダウンするの？押してもいい？うん。私もやったことない。あ、ちょっとずつ上がっていくってこと？ちょっと見てて。うん。下げるのかな？今下げる。今上がってんですか？何も動いてない。うん。じゃあ上げてみて。うん。上げます。あ、うんって言った。ああ。すげえ。すごっ。こんなに曲がるの？18.5センチ。一番下から上がったってこと？うん。なんで前が上がんないの？で、前行ってんじゃない？ほら。前も上がる。ああ。んで、後ろから上がって前が上がるの。リフトアップいらないね。いらないって。上がってる。いらないって。ねえ。いらないよ。上がりきったよ。あ、じゃあ後ろだけ。うん。下げてみて。あれ？できない。使ってないか。もう一回やりましょう。なるほど。おー、すっごいはしごになるんだ。この色はこれいただいて。これで寝るからこれも取ってください。はい。
趣味の。やっぱりでもコーヒーの詳しい方とか聞くと、あれが湧くと勝手に上に上がるんですか？すごっ。エレベーター方式って言うんですよね。エレベーターで、部分が上がってきた。おお。すごい勢いで上がってくる。あ、ごめんなさい。そうなんですね。1500。これ三つのやつ。あの丸いのはどういう順番？そもそもアプリがないね。無理かもしれない。アプリって何だ？上がってって、で火止めるとそこから敵がまた戻る。結構でももうあ、うまい。うん。